ように美容の街からハードバーグ踊れサンバカニバーグエビバリー行きましょう。ザ・浅草チャンネル2時に夢中。どうもありがとうございます。本日9月7日、2020年9月7日2時になりました。ザ・浅草チャンネル2時に夢中、北千住にございますシーウェーブからお送りいたしております。ですね、第1週と第3週に、お送りいたしております。2時から2時50分まで、お送りいたしておりますが、この番組の提供は浅草かっぱ橋にございますビーガンストアさん、そして、協賛していただいております浅草ロックス松龍さんです。いつもありがとうございます。というわけで、ですね、今日ちょっと今土砂降りのゲリラ豪雨で今体が今びしょびしょで、ちょっとこれで冷房で風邪ひいたらどうしようぐらいに今思ってるんですけど、皆様どのようにお過ごしでしょうか。西日本の皆様大丈夫ですか。西日本のお友達、見てくださってるお友達大丈夫ですか。頑張ってください。ビーガンストアさんもう応援、もうすごくもう支援でガンガンやってますのでね、熊本を中心に支援をされてますけれども、そんなわけでちょっとこちらの方にもそういう豪雨だとか台風の影響が、すごい風が強かったり台風の影響がたくさん出ておりますけれども、皆さん今日本日はですね、9月に入りましたんで、ちょっともうちょっと少しずつ涼しくなってきましたので、ちょっと面白いゲストの方はね、前に、現役の歌舞伎役者だった時にオファーして、何かこちらの都合でちょっと一回お断りして、出ていただかなかったんですけれども、今ちょっと昨年に歌舞伎をお辞めになって、一般ピープルになられたんですけれども、ものすごい面白い活動をたくさんしていらっしゃるし、町内会ですし、もう興味深い男性なんで、ちょっと一回出てよってお願いしたら、快くOK が出ましたんで、今日はねちょっと話が終わるかなぐらいに盛りだくさんでございますけれども、あ、豪雨がまたすごいな。ですね、雨の音がもうすごいですけれど、皆さん大丈夫ですか。雨漏りとかしてませんか。うち雨漏りするんで、私が豪雨の音がするともううちのことが心配でしょうがなくなるんですが、本日のゲストは町内会の、私の町内会のもう親しくしていただいている、元歌舞伎役者の、伊藤久男さんです。どうぞ。ありがとうございます。なんかすごいですね、雨漏りからの紹介っても雨漏りからの元が多くてすいません。いえ、よろしくお願いします。そしてもう1年以上経っちゃったんですね、歌舞伎をやめて。ああ、1年以上、1年か。そして今のご職業はというと、何かメインに今流行りの、もう悲しい話、ウーバーイーツですよ。そう、ウーバーイーツを、なんかちょっと歌舞伎役者がウーバーイーツがっていうのは、あれは今年はちょっと山本さんのことかなとか、まあでもやめちゃってるから多分僕じゃないと思いますけどね。やめてるけど歌舞伎界に20年以上いたわけですから、やっぱり皆さんよくご存知だし、それはそれはやっぱりほらね。でもウーバーはもう1年ぐらいになるんですか。いやもう初めて、それまでにほら一回新橋の方での飲み屋の店長さんやってたりとかしたりし、そうですそこもよく行ったんです。それがこのね、コロナの影響じゃないんですけど、その前に今お店畳んじゃったんで、でそこからね、なんかしなきゃっていうんで、ちょうどその頃まだウーバーイーツが盛んじゃなかったから、ちょっと行ってみようかなと思ってやったらば、あっちゃったんですね。自分のやりやすいように動けるんで。というね、おやりになりながら趣味キャンプ。キャンプ。ね。それからいろんなちょっとたまに飲食みたいな。たまに飲食。ね、たまに飲食。まあね、飲み屋とかもね、ちょっとやってみたいし、また。いろいろやってらっしゃるんですけど、まずはもう浅草チャンネルですから、浅草ご出身ということで、はい、生まれも育ちもずっと浅草ですよ。浅草ですね。それでおじいちゃんも俺も、が近所の、それでえらく家が近いって分かったのが、いつだったかな、私、6年か7年ぐらい前の浅草歌舞伎の時に、あなたと初めて会ったのが
知らないでしょ、分かってないでしょ、泥酔してたから。あれどこで、オルガン、あー、え、あの時、あ、覚えてますよ。本当、うんうん、あれが初めてでしたっけ、あのほら、これのクライムのお兄ちゃんと私が一緒に飲んでて、はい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 、あのシナルさん、うんうん、それで、あのヤッピーさんと一緒に、そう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 、一緒に飲んでて、うん、カウンターで、それで、ウドさん知ってでしょ、知らない、分かんない、でも、あ、顔見たら、あ、アプロガロムに乗ってるあの人ねみたいな感じで、その時が初めてで、まさかその時も同じ町内だとは思ってないし、町内ですかね、ねえ、もう本当になんかご縁を今ひしひしと感じておりますけれども、で浅草で生まれて、それでその、うん、また最近によく分かったんですけど、あのお父様もお芝居をやってらした。そうですね、座長やってましたね。座長やってた、うん、大衆演劇の。それがまた半端ないもう有名な方で、あのでも7年前ぐらいにお亡くなりになったんですか。そうです、そのぐらいに亡くなりましたね、うん、じゃあなんか20年以上その後楽、秋田の後楽館で座長をやってらして、はいはい、ずっと剣劇だとかいろいろやってらっしゃったんですけど、その間はじゃああんまり家に帰ってこなかったんですか。来ないです、来ないです。だから結局1年のね、うん、1年の半分以上はもう秋田の小坂町にいたんで、うん、で帰ってくるのがまあ10月の頭ぐらいに帰って、あ、10月末ぐらいに帰ってくるのかな、うん、でもう11、12、1であの次の1年分やるんですよ。1年分の稽古とか。え、どういうこと。結局だからオフシーズンはその3ヶ月ぐらいで、うん、あとは向こうのオンステージずっとやるんで、うん、そのためのまあああいう座員1年分のその出し物のをやるんですよ、3ヶ月で。それはあの伊藤家の稽古場でやってたんですか。そうです、そうです。それ見てた、子供の時見てた、見てた。で座員あのやっぱり変わるんですよ、うん、1年に1回応募して、うん、でもう東京でオーディションやって、うん、でそこから座員5、6人選んで、うん、でその人たちと一緒に共同生活して、あ、その秋田で、秋田で、あの後楽館の中には住めるようになってるんですか。いや、別の宿舎みたいなのがあって、へ、そこを一回借りて、まあ、やってましたよね。一戸建てを借りて、はあ。でそういう、じゃあもう10月にならないと父親は帰ってこないから。で帰ってきたとしてももう稽古のことで、うん、次のことでいっぱいいっぱいだからたまんなかった。でそのかそのなんか芝居とかやってみようかなと思ったのは子供の頃からそういう気持ちがあったんですか。はなかったですよね、うん、全然。へ、うん、あのだから本当にちっちゃい時に、うん、それこそ鴨川シーワールドの近くにあった、うん、あのホテルがあって、鴨川グランドホテル。ありますあります、今でもあるでしょ。あるのかな、分かんないけど、うんうん、そこのよくショーやってて、うちの親父が、うん、でそこでなんか太鼓叩いたら餅くれるみたいな話があったんで、うん、やるかって言うからお餅欲しさに太鼓叩いたことはありましたね。鴨川グランドホテルで太鼓叩いてたそうです、子供の時、うん、へ、そうそう、お餅欲しさに。そうですか。でそのぐらいで別に本格的にあの日舞を習ったりとかそういうのとか。もう日舞なんて大嫌いでしたから。あ、そんなの。じゃあ研修中、うちのプロがねやってるの見てて。そうで、お母様も日舞の先生、うん、そうやってたから、お嬢さんなんですよね。ね、やってたもんなんで見てたけど、うん、いや、それがそんな自分の職業になっちゃったなんていうのが不思議な。まあ職業じゃなくなっちゃいましたけどね、今はね。でももったいないわね、二十何年もやってて。まあでもやっぱどっかしらにやっぱ面白くねえなっていうのが絶対あったから。ああそう、うん、最後の方ね、それこそその一つなぎの会、うん、やってたじゃないですか、うん、あの時はあの頃ぐらいがやっぱ面白いんだな日本舞踊と思ったぐらいで。割とだからやめる直前で、一つなぎの会っていうのはですね、皆さん、あのワンピースの、 役者さんたちで結成したあの舞踊会で2回までやったの。今2回やったのかな、うん、僕1回目でいなくなっちゃった。そうそうそう、1回目しか私も見てなくて、2回目は私熊本巡業だったんで行かれなくて、で1回目に見た時に感動しちゃって、もういやこれはこういうのをどんどんもっと広げてほしい。だって一般の人が見ても楽しいし、そう、私なんか全然日舞なんか初心者で、うん、あれだけどすごく面白かったし、それで小道具とかこれ自分で作ってたでしょ。いやいやいや、借りました借りました借りました。あ、そうなの、うん、え、なんか自分で作ってなかった、なんかいろいろ道具とか、それは作ってない。道具等は作
ってなかったと思います。なんか大工仕事やってたの。じゃあお嬢さんのあのそうそうそう、あれをなんかままごというセットとかママごとキッチンとか作ったの、まあ、すごい器用でね、あのお家でね、なんかあのそのノコギ、電子ノコギリとかね、ああいうの全部あるの買っちゃいましたね。その7のためにそのキッチン作った方から、ね、プロ顔負けのね、あの、おもちゃのキッチンセットとかね、それを見て何この人とか思って、あれで随分あのインスタとかああいうのをよ見る人が多くなったんじゃないですか。どうなんでしょうね。だからそれがあるから今もね、キャンプ道具も自分で作っちゃったりとかするし、うん、そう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 。でその器用さは何、子供の頃から器用だったんですか。やっぱり、ね、じいちゃんが大工だったんで。え、そうなんですよ。うちの親父もやっぱ器用でしたよ。うん、だからそれこそ親父も小道具作ってましたよ、うん、あ自分で、うん、火縄銃とか。本当、うん、はあ、代々なんですね。まあね、うん、うちの親父はねどっちかというと道具使わないでやる方だけど、うん、僕は道具使っちゃう。それでなんかさっきちょっと小瓶に挟んで、その、お父さんを、まあ、を超えたいと思った時にそのお父様に研修所入って歌舞伎に越してこいって言われたっていうのをさっき小耳に挟みましたが、うん、でそれで何、中学卒業して、中学卒業して高校も一応2年まで行ったんですよ、うん、で高校2年の夏にそのうちの親父の舞台を見ちゃったばっかりに、うん、まあ、見なきゃよかったんですよね、うん、そうすれば普通の生活してたんでしょう、うん、ああ見て感動しちゃって、まあそう感動っていうかもうね、何なんだこれは、親父とのねずっと喧嘩してたから、うんうん、何しろ親父と、え、秋田で見たの。そこだから、そこそこら金がないから、うん、あの高校のところの、ね、と同級生とかが旅行したいって言うんで、うん、まあ旅費ケチりたいから、うん、じゃあうちの親父のところでも行くかみたいなこと言って、うんうん、でうちの親父の宿舎ちょっと借りて旅行行ってたんですよ。あ、でその中のメンバーの一人が、うん、ちょっと、ね、伊藤の親父のところの舞台見ようよみたいなことになって、うん、俺見たことなかったのに、うん、で見ちゃったら、うん、びっくりしちゃったわけですよ。喧嘩してる相手がこんなすごいかと、でやっぱりね勝ちたいじゃない、うん、どうすればいい、そういう映像とか残ってないの。何のお父さんの、うん、あ残ってると思います、家帰る、へえ、うん、みたいな、そういう上映会して今度私企画するこれすごい、そうそう、だそういうのがあったんで、うん、でまあ親父に行ったら養成所入ると、うん、でもう養成所入るにしてもその2年に1回なんですよ、うんうん、でもうタイミング逃すと、うん、また2年、まあそうね、2年に1回しか募集がないからね。ちょうどその時僕高校3年生になるところで、うんうん、それ行くと1年待たなきゃいけないと、うん、そうだ、で行くなら今行っちゃった方がいいっつって、あ、で高校辞めたくなかったんですけどね。へー、まあ、高校普通高校、まあ、あの普通の商業科でしたけどね、バカから、うん、え、中学駒形、中学駒形、そうなんだ、もうベターな浅草の、ね、坊作りだったの、坊作りだったの、坊主があの僕の1個前終わった、終わったの、終わったの、なんかだから結構みんな坊主が嫌で行かなかったりとかしてたじゃないですか。そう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 、胡蝶さんそうだもん、だけど僕、胡蝶さんね、僕はもともと坊主だったからやめたんだって、坊主が嫌で、ほら胡蝶さんね、こうね、うん、だから坊主が嫌でやめて、阿佐ヶ谷の、阿佐ヶ谷にもお家があったから、阿佐ヶ谷の中学、阿佐ヶ谷中学に転校したんだって。すげえ、もう坊主が本当に、そうだから僕の前までは坊主だった、ちょうど僕の時からなくなってます、坊主が、まあ、坊主も良かったですけどね、坊主だからもともと。それで、高校に入って2年で中退して、辞、うん、めたくなかったけど中退して養成所入った、養成所に入ったの、13期生、13期生、そうなんだ。それでなんかちょっと不思議な偶然で、うん、私がすごく仲良くさせていただいております尾上松代さんのお父様が講師だった頃、そうです、松助さん、松助先生、松助先生がなんか面白い呼び方してたとか言ってましたね。いや別に普通ですよ、ただ、うん、ちょっと名前合ってるという普通伊藤君、伊藤君っていう、奥様見てますかっていうふうに呼ばれてましたね。なんかねそれが面白くて、あの今日というかこの本当に4・5で松竹の巡業があの、ちょうど後楽館だったんですよ、うん、で私自分誕生日が明日なもんで、この4・5をあの誕生日プレゼントにあの秋田行こうって決めてたんですよもったいない、そう秋田行って玉川温泉行って、うんうんうん、後楽館で芝居見て、でも行って、でもそれが全部コロナで
だね、中止になり、なんか行かれなかったんですけど、それで今日なんかもう行楽館の話ばっかりしようかなっていう、もう土産話で今日番組をやろうかなと思ってたら、行楽館の座頭二十何年やったギネスの座長さんの息子さんが今日ゲストとか、なんかこう頭がクラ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 、なんでそういうことが起きるんだろうと思って。いいとこですよ、でも行楽館ねえ、うん、何人ぐらい収容、何人だろう、でも2階まで満席にして500入るのかな、だって座布団とか詰め詰め、コロナじゃなくてみつみつにしちゃえばもうそんぐらい入るでしょ、ねえ、だまあ普通になんか松竹さんがやるときはもう結構感覚をね、あれするでしょうけど、すごいよね、だって夏でもストーブ炊くんだもん、寒いの、あそこ寒いの、寒くなったりする、それで今はもう全然お芝居とか歌舞伎とかの縁のない世界に、すごいっすよね、辞めた瞬間から一切なくなってね、うん、でほら嫁さんもね、うん、日本舞踊やってたけどね、そうだね、うん、でももうちゃんとお二人とも師範クラスだから、いくら何年やらなくたって身についてるでしょ、いやー無理ですよ、多分大丈夫だと思うよ、養父と違って分かんないけど、うん、この間ふざけてトンボ帰った、トンボ帰れたよ、ダメだった、うん、帰れた、帰れたでしょあ、お宅の田中のお兄さんもね、いろいろ、そう、あとうちの田中のお兄さんが、うん、この間ね、うん、そのほら押上げの方にほら公園があって、うん、そこ川が流れてて、うん、ピクニックできるからって言って、7連れて、うん、うちの母ちゃんと、うん、まあ、田中連れて、うん、に行って、ね、一杯飲みながらやってた、あ、それはあそこ押し上げなの、芝生のところ、そうあ、ここいいな、奈々ちゃんが芝生のところをアーシングしてるから、あ、これは今一番流行りのスポーツ、あれなんか新横川だっけ、うん、あれ新横川なんだ、あら、ここ遊びに行きたいと思った、あそこいいっすよ、あそこでだからトンボ帰れますよっていうか、うん、こうやって帰れたら、あ、でもだからまだできんないよ、全然あのぐらいだって、ね、25日間持つつだのはまあ別だからね、うん、そうね、それからそこがね、やっぱり何人ブーンって飛び越すとか、ああいうのは、うん、やっぱりそのね、やっぱ25日間やるってことは大変ですよ、そうでしょう、でもやっぱり 親子でお父様もなんか海外でも若い頃海外のサーカスとかそういうところでも日本の芸能の、うん、それでなんかそのスペインだかどっかでオスカーかなんか取って、うん、だから運動神経めちゃめちゃ良かったんでしょうね、運動神経良かったみたいですよ、ラグビーやってたとか、こいつはまさかそうなんだ、あ、お父さんは大学を出てからそういう現役の世界に入ったの、そうですね、だから学生時代にはもう勉強してたみたいですよ、へ、まあでもそういう面ではうちの親父すごいなと思いますよ、うん、だってね、うん、全部衣装も小道具も、うん、そういうの今でも残ってんの、もうこの間全部捨てちゃった、だって邪魔だもん、それ秋田県とあれしてさ、なんかこうちゃんとあ、でもなんかこの間だからそこそうちの田中の知り合いの大衆演劇の方々に来てもらって、うん、欲しい衣装あったら持ってって、うん、それこそでもすごい後半なんか松竹衣装が作ってるから、うん、全然物がいいですよ、本当重いし、それを持ってったの大衆演劇の人が、もしかしてあの有名な人たち、そう R さんとか、 R さん、 R さんじゃなくてR さんかな、あ、R さんか、R さん、綺麗な R さん、女型が綺麗な R さんとかが持ってってるはず、だからそれこそお嬢吉さん、お嬢吉さんとかの衣装とかも、うん、そのまんま、あ、そうなの、持ってってるし、へぇ、友森もあるよ怒り友森、うん、の衣装もある、はい、ぐずぐずーって衣装、あれだからうちの親父がそれこそ歌舞伎のものをちょっと短めに、わかりやすくね、わかりやすく3本立てみたいにして、うん、で何にしろ衣装を着るのも一人だから、うん、だからもう松竹衣装さんと話して一人で全部着れるように向こうも考えて作ってくれて、ヘッとかワンタッチで、ワンタッチですぐできるようになってるんですよ、へー、使えばよいの、なんかだからさ、やんないじゃん、だからもったいないなーってなんかそんなことばっかり考えちゃう、ちょっとなんかやればいい全然もうウーバーのことしか考えてないですよね、でもウーバーもねなんか楽しいらしいです、楽しいですねでも焼けましたよね、焼けるどころ騒ぎじゃないですよ、チリチリで痛いですもん、うん、だからほら普段だったらさ、うん、劇場とかにいたんじゃない、ずっと、うん、だからそんなこんな炎天下なんか外歩くとかなかったけど、うん、びっくりしますね、うん、やっぱりでもやっぱり外のお仕事って大変よ、大変
よく、ね、家建てたりとかしてますもんね。すごいなと思う、うん、あの人たち。やっぱり若ちょっと若くないとやっぱりもう55、6過ぎたら辛いね。きついんじゃないですかね、うん。でもウーバーだって結構年の人やってるよね。あのほら結局バイクとかあるから自転車じゃなくてもいいんで。ああだからバイクとかの方が距離もね行けるから。それであなたはあの自転車でやってらっしゃる。自転車、自転車がいいっすよね。へえ。じゃあもうその養成所に入っちゃってからはもう歌舞伎漬けだから、うん、じゃあその前までは普通、割と普通だったんだ。割と普通、平凡、お祭り好きな。あそう、うん、じゃあ私なんかがさまだ30代ぐらいで30代じゃないか30代ぐらいでおみこしとか数えてた子供おみこしとか数えてたのね。いたと思いますよ多分。いたんだね、うん、だって同じ町内の台車引っ張ってるから。そうそうそう、出汁とか出汁とか景気をつけろとかやってたんだ多分。お菓子いっぱいもらえるからね、うちの町会、そう半端ないお菓子だったね。もううちの町会はいいっすよ子供には。だから違う町会、友達小学校で友達が矢崎の範囲だ、はい、松葉だから私矢崎の範囲の子、下屋の範囲の子、鳥越の範囲の子、三次の範囲の子、うちの町会の、うん、もう全部行くじゃないお祭り全て、はいはいはい、全部私も全部行ってたの。ただその菓子、お菓子の少なさにびっくりする。他の町会のうちだけだったから。だからいっぱい来るじゃないですか今ね、いろんな町会の。でも昔ほどすごくないのは、昔はほらトンボさんとか浜瀬さんとかあって、あもうなんかいちごのデザートとかさ、いろんなこんなのお祭り食べんのっていうのいろいろ出てた。出てないですね。もうあの私が子供の時はさ、ね、そのね八千代堂アイスだし、八千代アイスだったでしょ。八千代堂今のもアイスくださるでしょ、うん、もなかですね。そうそうそう、ありがたい。そうそう、だから他の町会に行った時にどんだけ少ないのお菓子の。でもあの隣の町会ですよね昔、ガラス湯のタダケンくれたりとか。そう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 、それもだってもちろんあの他の町会も全部あのご拝借してたから全て、うん、私三町会の飯店持ってたから、あもう全部担いでたから、宮出しも三社の宮出しも担いでたので、もう気違いだったのでね。30いくつまで、30ぐらいかな。そしたらね、次の日仕事できなくなっちゃったら、もう疲れちゃって35、6なもう腰が痛い、肩もおかしいしね。でちゃんとやっちゃうから、ちゃんと担いじゃうから、うん、で意外と身長が女にしては高いから割と入るの割と入るの。みんなほらぶら下がってんじゃん女の子大体は、うん、でも割とおじさんたちと同じぐらいの身長じゃない、私たちのおじさんたちぐらいだと170センチぐらいの人と一緒だから割と入るのね。それだからもう腰が疲れちゃって30いくつぐらいで、もう最近はじゃあもうねここ 4,5 年前に宮出しだけやった、うん、だけどさ中村屋の息子たち2人、どっちだっけ、そうそう兄ちゃんかお兄ちゃんだけ来てて、勘九郎さんだけ来てて、ずっと本当に担いでんのこういうとこで見てただってあの人のデビュー戦とか一緒にいたもん、ね、あそう、うん、あの宮出し来てるよあの人、そうあのハマっちゃってね、そう大変だったんだから前、ね、そう三北で三北担ぎたいっつって、ああそう、あのね白い斑点のさ、うん、白いのね怖い一応、そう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 、いやもうか一番かっこいいと思う、うん、かっこいいかな、なんかもうかっこいいっすよあのさあれそれこそさあのももむき出しの人たちばっかりの町会だよねあそこ昔からね、うんうん、あれはだからやっぱかっこいい、あれが本当はお祭りなんだよね、お祭りの時はやっぱかっこいいですよね、あれがお祭りなんだけど、その三北って西浅草三北ってね、あの柴崎町会北なんですけど、あの特別な紹介なんですよそう、ね、昔すごかったよ、ね、あの子さん来たじゃない、あの前ほら今ファミリーマートかなんかあるけど、うん、あそこ前ガソリンスタンドだったじゃないですか、ええええ、ガソリンスタンドのさ屋根の上に太鼓並べちゃって、うん、どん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 やって、うん、そうそうそう、隣の あの子あなたの同級生の、あの大進撃の役者はたさん来たじゃない、あいつそう、あいつの紹介ですもんね、ね、長々の同級生でしょ、小学校の、そう小学校の同級生に大進撃の役者さんもいるんですよ。でも彼も普通に大学出てから小劇場から大衆演劇、うん、だって全然そんなのなかったよ雰囲気ねえ、よく遊んだんだ伊藤君ととか言ってたよ、そうそう空手やってたからねあの子、ああそう、うん、なんかそういうねあの芝居の世界から今あれですけど後半はですねあのキャンプの世界の話をしていただきたいんですけど、あのここでですねあのビーガンストアさんからのお知らせで、ちょっと今これを私送ると、ディレクターさんに送るのを忘れちゃって、ですね、ぜひあのまた今日また災害が起きてしまい、そう
あの熊本の被災地を被災をあれしてるんですよ、応援してるんです、ビーガンストアさんが、はい、ビーガンストアって知ってます、どこにあるか聞いたことありますよね。いやだ、お宅のち、お宅の町会よ、お宅の町会というかうちの側じゃなくてお宅側よ。あの要はあのカッパ橋 の道具街じゃない、商店街の、はいはい、昔マルコ用品店だったアポロの隣、そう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 、アポロ行ったでしょ、アポロ行きましたよ、金つぎ込んだでしょ、相当行ったよね、うん、万引きして捕まりましたもん。あやだそういうのそういう悪い子だったみたいです。あのちょっと今ちょっとこれ手元カメラでやってもらおうかな、あのこういうのね、今また震災 あの募金とあの品物集めが始まりました。古い使い古しのタオル、新しいのでももちろんいいです、手ぬぐいでも何でもいいです、飲み水、体拭きシート、募金、必要なものが分かり次第買って送るようですって。でここの送り先は台東区西浅草 2-25-9 のビーガンストアさんなんですが、持ち込んでも構いませんが月曜日がお休みです。であと募金の方が朝日信用金庫かっぱ橋支店普通口座の0563917、グローバルミーツ、ド合同会社、こちらの、募金、もし募金でくださる方はそちらで、物資をあのお持ちになる方は、営業時間が19時までに今短縮でなっておりますので、19時までに、物資を月曜日以外、月曜日はあの閉まっております、月曜日以外に19時までに物資をやあの募金も、募っておりますが、あの領収書とかも欲しい方はやっぱりあの振り込みしていただいた方が、よろしいかと思います。で営業の方の今の正確な営業時間がちょっと待ってください、12時から19時でちょっと短縮でね、本当はね前ね6時からね11時半までやってたの、だけどコロナで短縮で今は12時から19時、レストランの方もラストオーダー18時で営業しておりますので、レストランの方もあのビーガンじゃない人でもビーガンってちょっと試してみるとなかなかおつな味なんですよ。だからあの大豆とかで代替してたり、お店はおしゃれさんですよね、そう周りが来てて、そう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 、で割と普通の私なんかビーガンでも何でもない超ミータリアンなんですけど、だけど割といろいろ調味料とかも使えるものもあるし、あのいい無農薬のお茶とかいいものをたくさん売ってますんで、よろしかったらごひいきにお願いいたします、ええ、それであと松井さんの方もね、今23時までまだ営業ですけれども、あの頑張ってあのすごくあのお得なあの泊まって、泊まってごちそうを宴会のごちそうを食べて3200円というのも先着何名でやってます、3000いくらというのもやってますから、あのホームページに書いてあるかちょっと問い合わせてしていただいたら分かると思うんですが、割とお得な企画をたくさんやっていらっしゃいますので、松龍さんの方もぜひお出かけくださいませってことですね。後半はあのキャンプに関しての情報に移るわけですけれども、あのついこの間のキャンプの模様を、2分何十秒でまとめてある素敵なキャンプ動画がございますので、そちらからお見せしたいと思います。某役者さんもちょっとチラチラ映ったり、某住人たちがね、まあ、伊藤ビル住人たちがチラチラ映ったりしますけれど、そちらのね映像の方を出次第あの出していただきたいと思います。それってもう行ったばっかりですよね。そうですね、先週か、うん、の土日ですね、うん、成田の方ですよ、千葉の。これ長いですね。そう。パーフェクトとあと。We'll be right back.
なんだろう、うちのまあ、うん、それこそキャンプの仲間を集めてそういう風な名前にしようかなと思って立ち上げた。もともとほら本当だったらね YouTube とかもやろうかなと思ってたり、いろいろその PBS っていうものでいろいろやろうかなと思って、うん、なんかあの PBS のハマってない会員さんはあの今度あの今たまになんか屋上であのお宅の屋上でバーベキューとかをやってるのをそのバーベキューあのなんか行ってそういうキャンプに行った時みたいなバーベキューをやるっていうのでお客さんを呼べるよねとか言ってた、うん、なんかああるね、うん、まあできなくはないと思いますよね、うん、だからそういうのもまあ PBS としてやってればいいし、うんうん、なんか楽しいですね屋上でねバーベキューは結構ねあのやっぱいいですよねスカイツリーも見えるし、うんうん、お宅スカイツリー見えるんですか見えますね綺麗にだからキャンプのギアによってはその屋上でバーベキューだけども、うん、焚き火もやれたりとかできるし、ハマって何年ぐらい？いやーでもねがっちりやってまだ2年目か3年目ぐらいですよ。うん、うん、そうなんだ。じゃあでも、うん、じゃあ歌舞伎の終わりの頃からって感じ？そうですね。そういうことだからもう一番加熱し始めたのがやっぱワンピースやってる頃。そうですワンピースやってる頃キャンプの模様も結構アップしてたもんね。そうあの頃にだからそれこそ4代目からねご祝儀いただいたやつ、うん、でもう全部ギア買っちゃったりとか、うん、だからエンビジョンそんなにたくさんご祝儀がいただいた。いやいやいやもう買いもんですよ。だからそれの中でも何個か買えるようにして安いの選んで、うん、で、まあ、学園届くわけですよギア。そうするともうみんなあれ絶対ヤマトだみたいな。そうなの学園だって露骨で梱包されてないから来るのアマゾン。へえ。焚き火台とか。へえ。うん。椅子とか。じゃあそのワンピースの頃に、ワンピースが最後じゃないよね。何がですか？あの2月って違うもん、ね。あれはあれですもん、あのそれこそ玉三郎さんとか松緑さんとかの。そうですよね。うん。でその前に小栗じゃなくてなんか。ワンピースじゃなくて次のやつも出たよね。ナルト？ナルト。ナルトも出ましたよ。ね。うん、1回目のナルト。1回目のナルトです。うん、でそれでその普通の歌舞伎があって2月。で2月ですねそれは。うん、じゃあその頃は本当はキャンプにハマってたんだ。もうすごかったですよ。だからワンピース休みだったじゃないですか。うん、で休みの日に行ってで向こうで設営して、うん、でコミックやってでワーワーやってで一泊して。うん、朝はもう4時とか5時に起きてなんか辛いわよでも仕事よとかよくなんかそういうの、うん、そういうコメント載ってたね。そうそうで撤収してそのままもう演舞場行くみたいな、うん、そうよく載ってたそれなんか仕事頑張るわよとか言ってた。そうなんかキャンプの玉三郎さんの古道の時なんかはもう、うん、キャンプ場からこの写真なんか私さっき探したなんかストロベリーさんあのね、そのね、ワンピースの中でね、あの前半にね、こう花道からね、正義っていうね、あれを着てね、あのまあ、マント着てね、肩こるんだあれ。ねねねって、あれ重そうね。頭も不安定だし。ね、あの歩いてくるんだよね、花道をね。そしたら、あーお父ちゃん歩いてる。そう、お父ちゃん頑張ってたんですよ。ねえ、本当に、そう。あれ重いんだあの衣装。重かったですよ。で、うん、頭も不安定で立ち回りもしなきゃいけなかった、うん、でもワンピースからそういう一つなぎの会とかができて本当あの皆さんあれそれからあれしてほしいね。そのままあれはやっててほしいね。あの一つなぎの会、ね、勉強会としてはね、うん、だからほらいかんかコロナだしさ、オブザーバーみたいにさ関わればいいじゃん。いや一応だからそれこそタナコとかが、うん、いや話したりとかしてて、うん、相談は乗ってますよ、ええ、だからさ絶対あれはいい企画だから、うん、でもね今ほらコロナだからね、うん、でもコロナだからみんなが集まれるからちょうどいいんじゃないの。いやだからほらだってかかりじゃない密だもん。え密になっちゃうでしょ。だけどほらちゃんと移行機とかに座れば、うん、そう移行機とかに座るとペイしないかもしれないけど、まあまあまあペイとかね関係なくさ、うん、やっぱやることが大事だからやった方がいいと思いますけどね、うん、
でも一向きに座ってもちょっと広めのところ借りれば絶対だいいと思う。ちょっと広めでも、ね、広めのところ借りるとそれだけ足出ちゃいますからね。うん、広めでいいところを探す、うん、あのお値段もいいところを探す。そうね、だからあれはやってほしいな。あれはすごい、まあ、それはあれの結構発起人っぽかったんでしょ。発起人っぽかったでしょ。いや、わかんないですけど、最初はやりたいって言ったのは確かに僕ですけど、うん、だからやってほしい、うん、ね、まあそれはほら、うん、その現役の人に言ってあげてよ。え俺にも。そうだけどさ、力があるじゃん。ないですよ、もうやめちゃったんだから。そ、うん、んなことないですよ。まあね、うん、あのキャンプも素晴らしいけど、なんかみんなでキャンプしたらいいんじゃない。キャンプしていろいろ相談したらいいんじゃないの。いや、それもね、でもだから結構ね、いろんな意味でそういうのはいいなと思うんですけどね、うん、例えば普通の仕事でも、うん、会議でも何でも、ああいう外行ってやってみたいな感じすれば、うん、少しは楽にね、気分も楽に、うん、そういう企画会社を作ると面白いかもね。いや、でもね、あのそれこそスノーピークっていうね、うん、あの日本でトップクラスのメーカーがあって、日本、うん、あのアウトドアのね、そこはもうやってますよ。スノーピークってなってたもんね、あの最初、はい、あれがだからもうやってます。有名なんだ、スノーピーク、うん、もう確か外で会議とかもう提案してますよ。でもあれですよ、お父ちゃんならではのそのなんかができるはず。そのなんか役者での、ね、役者での経験を生かした、何の役にもなってませんから、ね、いや、そんなことはないよ、うん、生かしたそういうね企画っていうか、私最初にいっぱい写真送ってもらったのにさ、うん、ちっとも紹介しないでさ、すんごいお父様の素敵な写真がさ、うん、あの お祭りの格好をしている2人の写真をさ、お祭りの格好でもないですけどね。お祭りの装束じゃないの。あれは結局衣装、うん、衣装でしょ、うん、それで太鼓叩きに行った時、太鼓叩いてる時、それ鴨川グランドホテル、これそうこれがさっきの噂のお持ちくれるから行った。何歳あなた。これいくつなんだ、4歳とかじゃないかな。4歳とか、え、4歳でお持ちもらえるから来るかっつって行ったんだ、うん、4歳で太鼓叩けたの。4歳で叩いてたね。すごいよね、やっぱ食べ物欲しいってできるんだよ。じゃあお父さんいくつぐらい、そうすると。いや、それこそ今の俺ぐらいじゃないですか。あ、結構遅い子なの。バツイチだからね、うちの親父も。ああ、だからでも他にお子さんいないんでしょ。いなかったですね。で、後からも出てこなかったでしょ。後からも出てこなかったでしょ。いや、伊藤元春の娘なんですが出てこなかったでしょ。じゃあもう正真正銘伊藤久夫さんがただ一人の息子。うん、いや、普通そうでしょ。いや、でもこういう役者さんだったらモテるから。いや、実は同い年の兄弟がいたとかさ、まあないと思いますよ。うん、すごいよね。でもすごい本当にさ、素敵というか。あとなんかありましたっけ、写真。うん、そう、これがさ、これでもどこだったんだろうな。これはさ、お嬢ちゃんにそっくりね。パーツ似てますよね。うん、私最初送られてきた時、あれ、これなお嬢ちゃんじゃないの、お嬢ちゃんじゃないのと思ったら違うの。これ三味線弾もうやってたの、その頃から。いやいやいや、持たされただけだと思うんですけど。でもか、どう形になってるの。形になってんじゃん。で、研修所とかで三味線は習ったの。習いますよ、うん、今でも弾ける一応なんとなくね。その後はあのなんか精進しなかったの、いろいろなら、あのこれを極めようとかなかったの。ウーバーを極めてるそうです。じゃ あ、ね、習うって、その研修で習ってからその後になんかこうお稽古とかを続けて行ったりとか、まあ、行く人、まあ、だからあの、ね、日本舞踊とかもね、うん、やってましたし、うん、伊太夫もねやったし、すごいよね。これは何か、恵み、平成中村座ですよ。しかも浅草ですよ、これ。平成中村座はあのどっちの時出たの。両方出た。戦争最後の最後。最後？あ、勘三郎さん最後。最後の。ってことは、隅田川の。隅田川の。どっちが好きだった？戦争時。僕戦争時出てないんです。僕だから最初で最後なんですよ。そうなんだ。これもうちの親父が白血病で、うん、ちょっと死にかかってるから、うん、東京を離れられないっていうのを三郎さんに言ったら、うん、じゃあ大和だけ置いて。で、三つ子郎さんたちは大阪かなんかだったんですよ、うん、で、僕だけ中村座に入れてもらって、いい体験しましたね。いやすごかったですよ、うん、まあ、あんなこじんまりした場所で恵みあるっていうのは、うん、ねえ、
で後ろ開いてね、バーってね。でおみこしも入ってきたでしょ、あの時。そう懐かしいな、めぐみとかさ、崩壊簿とかさ。やってましたね。うん、これ多分太鼓叩いた時ね。これね、はい、これが鎌川グランドホテルね。はい。うん、この後お持ちもらったはずです。それが4、5歳。4、5歳。そういう役者の根があったんだよね。うん、やめちゃったけどね。それでいきなりやるでしょ。うん、今のあの現在の姿みたいなのもありましたよね。ご家族で撮ってるの。これ。これね。これうちの町会の、あ、神社の前。たまには担いでくださいよ。うん、もうさ、着るとなるとやりたくなっちゃうから。着ましょうよ。大変なんだから、あそこ、女みこしになると、ね、担ぎていなくなって。そうすると、女みこしになると私低いのよ、私には。そう。すごいんですから、人でいなくて。うちね、反転ね、何枚もあるよ、多分。くださいよ。うん。探してみる、うん、お願いします、うん、これ向かいが新聞屋さんだったでしょ、うんうん、だからすしめのお兄ちゃんたちが全員稼それさ新聞屋辞めるとき全部もらったから多分それあるから短いやつ昔流の、そうそう短い方がいいです、長いのがいいの私はね、だけど男の人は短いのかっこいいよね、うん、やっぱ気持ち悪いもん長いの、うん、短いのから芝居でもあるのみんな短いから、それでもうね何回もね洗って汗で洗って洗ってるからね結構スレスレになっていいでしょ、あれがいいんだよね、いいでしょ、それ歌舞伎の衣装みたいよね、そのそみんなそうですよね、大工の親方の衣装みたいな、そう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 、ああいうのやっぱね作るのも大変ですし、うん、そうなんですよ、同じ町内でね、すぐ町内の話になっちゃうんですけどね、でそれでだからもうさあと5分ぐらいしかないんですけど、あらなんかこれだからこれからそのキャンプとかそういうことをいろいろやっていくにあたって、うん、であとはどういうことをやっていきたいとかあるんですか、なんか基本的には何しろざっくりも何にも考えてないっちゃ考えてないんですけどね、うん、もうなるようになるじゃないけど、うん、やっぱりなんだろう普通の言い方があれなんですけど一般人になってるじゃないですか、うん、だからもう全然今一般人をやっと味わってんのね、そう今ね一般本当に歌舞伎の時は毎月毎月毎月どっかしらで芝居やってて地方行ったりね、大阪行ったり京都行って、まあ、あの大歌舞伎ですからいろんな、まあ、巡業じゃない限りは京都か大阪か東京かね、うん、まあって感じですけど、あとか博多か、はい、って感じですけど、まあいろいろあちこち行くわけですから ね、 でそれが今東京自転車でブーラブラってブーラブラしてもいろんなお店をね、うん、覚えられるし、そういうウーバーイーツをそれウーバーイーツもさこの人に運んでもらってとかできればいいのにね、まあねそれはちょっとそうするとほら偏っちゃうからね、うん、あのごひいきさんでさ、うん、で例えばイケメンのお兄ちゃんとかいたら、まあねそっちばっか持ってかれちゃったらどうするんですか、そうよねこっち家族養えなくなっちゃう、あれはさ無差別でこう来るわけ、こう多分近いところその近くにいる人が持ってくるんだよ、じゃあもうマックの前とかにずっとこうやってやってる、ね、もうずっとうずくまってる人いるじゃんマックの前に、あれはもうそこで注文来るのを待ってる、待ってると思います、でもあれどうなってか分かんないけど、まあ一応 AI が再配してるらしいんですけど、うん、動いてる人をやっぱ使うみたいね、じっとしてるやつよりちゃんと動いてるやつの方を呼んでるたりとかするから、まあ、だからその辺はなんか似てるよね普通のあれとそういうことなの、うん、だってやっぱ働いてないやつより働いてるやつの方に仕事持っていくでしょ、うん、じゃあもう本当に今は一般人になって、うん、そう、そのウーバーイーツで働きながらたまたま飲食店の、あのお兄さんになったり、はい、いろんなことをやっていらっしゃいますけど、趣味に来たり趣味に来たりとかしてらっしゃいますけど、一般人を楽しんでるってことですね。楽しんでますね今は。そうですね。はい。それであのお嬢さんと映画行ったり。そうですよ。昨日泣いてきました。え？ドラえもん見て。いいドラえもん。ダメね、もう年取ってるせいもあって、もう何でも泣くよ今もう。本当？うん、予告編でも見てて泣いちゃったもん昨日。ええ？二人で行ったの？昨日二人で行きました。そうなんだ。久しぶりに電車乗ったし。あ、電車乗らないのほら。もうだってほら自転車ばっかりだから。そうかそうか、うん、でも前歌舞伎通勤してる時は時も自転車だったしバイクだったしバイクで行ってたの、バイクとか自転車だったら、うん、あんま好きじゃないんですよね、うん、でもコロナのさなってさこんな歌舞伎役者もどん底で苦労してみんな大変で苦労しててさ、うんうん、まあなんかもし辞めるならいい時だったかもね、まだね、うんうん、今
今本当だからこのコロナってすごいなと思いますよ、うん、本当にもう振りかけられてるんですよ。でもやっぱり 2,3 年経ったらちょっと芝居とかなんか踊りとかなんかいろいろなんか やりたいなってなるような気がするけど、まあ、その時は自分正直になります、うん、どうなってるか分からないですけどね、うん、そのだからお父さんの衣装とかもったいないわよ。そのあげちゃわないで、あなたなんか やればいいじゃないの。もうだってもうないよ、今もないよ。何にもないの。何にもなくしたから。え、カツラも。カツラも全部あげた。本当、うん、もうすごい量あったの。すごかったね。そういうのさ、本当にさ、あのあれよね、あの秋田県とかそのあそこのそのなんとか町とかで本当ちょっと取っとくべきよね、その二十何年もさ。その、まあでもね、後楽館さんも別に言うとはもうないから、ね、うん、そうなんだ、うん、なんか、まあ、今一般人一般ピープルを楽しんでるんですよまたなんかそれが煮詰まった頃に出ていただこうかな。何でももうあるなんかね、はい、今度はな奥様もね、なんかアクティブバースってなんか面白い、いろいろやってらっしゃる。ああ、あの人もなんかいろいろやってますよ、うん、今度ね出ていただきたいなと思うんですけどね。あの今日はね、あのもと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 元春息子、はい元春息子で、近所の、元気なハッピーな今はウーバーのお兄さん元は坂東大和さん、はい、で今は小煩悩ないいお父さん、お父ちゃんです坂東大和さん改め、伊藤久夫さんがいらしていただきました、はい、ありがとうございます。ありがとうございました、こんなんで。いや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 、いや皆さんどうぞあの伊藤さんに何かやってくださいって、どんどんあのどしどし何かやってほしい企画があるそうそうキャンプでも、キャンプ場で歌舞伎をするか、トンボを切るとかそれを見に行くとかありがとうございます。すみません。お元気で